人物画も箱が大事とりあえず定時何時まつめ卵配置大事目と耳鼻配置大事目のリップ感覚大事、皆さんこんにちは、かきよマークならプログラムアドです。ということでいつもご視聴いただきありがとうございます。今日は人の顔を箱から書く練習をしたいと思います。それぞれ面から撮るみたいなことですね。まずこの人の顔をどうしようか、ヘルメットでまずは撮りますね。ヘルメットで撮るとわかりやすく、ヘルメットで撮りますとをもうちょっとこの辺か、こういう感じでここにこういう箱というか球体というか入ってて、で耳、顎、こんな感じですね。首までだけ描いていきます。そしたらこのお面に対して平行なラインっていうのがこう、まあ目の位置とあるとして、ここにね目の位置があるとして、こうお面がここに貼られてる面がですね、横からこう削れるので、こうやってねこういう頬が膨らんでて鼻がこうでっていう、この形を意識して削るということになるかなと。なので、まあ、おでこの面が、一個一個面を考えていくと、でこの面ね。でこの面があるよね、と。で、もうちょっと下か。でこの面があって、パネルごとに書きます。で、ここをちょっとシャッてこう凹んでますね。凹んでいて、で、まあ、この辺から頬の膨らみの上の方の面があって、ここから思いっきりシャーンって削れてます。まあ厳密に言うとこうアーチかかってると思うんですよ、ここもね、全部おでこも。でこの顎のここの膨らみの面とっていうことです。で、目がついてる。まあ、これを全部、目のこの涙袋のとこ、ここ。で、ここをセンターここだとして、ここから鼻が膨らんでる。まあ、鼻の立体ですね。これらをつなぎ合わせますと、目が入ってて、頬の膨らみで、ここはちょっと難しいですけども、口があっちからこうね、あっちからこうアーチかかってて、こっちもあっちからアーチかかってて、唇もあっちからね、膨らんでてっていう。なんで、つなげるとこう顔になりましたね。ちょっとここが広いな。この辺がもう少し内側でもいいのかなと。この辺かな。はい、で、まあ、丸坊主のイメージでここカットしてあげて、髪の毛もまあ、ちょっと箱っぽく取りますね。こういうふうに、ここにこういう面があって、あ、ちょっとかけておきます。こういう面があって。で、トップの天井が、頭の天井がこうあって。で、ここにこういうふうにね、面があって。シャツのフックが、まあ、ありますと。
構造的に面で切ってるとこういう風になるかなと思います。あとは眉。で、目。目は左右対称で同じように切ってありました。で、まあ上からバチッと光がね当たってて、ここ強めの影、鼻の下も。強めの鼻のシャドウが、唇自体もまあ暗くなっていて、でした。あとは細かいところは、まあ、小耳の影ね。うん。次。女性、まあ、この人も同じような、撮り方でいいと思うんで、あとはどうカットするかですね。この顔の面を、このお面をどう捉えるかっていう、こうただのペーパーみたいな感じから撮った方が自分としてはやりやすいと思うんですよ。これに合わせて平行線がこう導き出されるというか、まあ、ただのあのパネルだったらいいんですけどね、こういう、こう目があって、鼻があって。この、フェイス、あれと一緒ですね。化粧の顔パックと似てますよね。こう、これがこうなるっていう話ですね。で、頭に脳の球体ボックスがこうついてて、ちょうど真ん中ぐらいに耳があってって感じかな。で、顎。で、首と。なので、これ自体も、やっぱりこう削る凹凸を意識して、まあ、女の人の場合、男の人よりゴツゴツしてないから余計ややこしいと思うんですけど、この辺、からもうあのこうバットマンみたいな感じでマスクで撮ってもいいかもしれないし、頬のここの上の面膨らみだけ意識してあげた方がいいかなと。ここね、こういう頬のとこのこの膨らみで口ここへこんでて、で顎が出ておりますので、こういう風に、こういう形の立体感を捉えれたらいいなと。あとはここからへこんで、へこんで、ここに目がありますので、で、鼻がこの辺から、こう、鼻の三角形がついてます。ここもちょっと髪の毛ね、ここが生え際になって、こう同じくパネルでこう用意してあげるとこんな感じで。
ややこしいな。ここからこう流れるようにこういうパネルが、この辺になるとちょっともうわけわかんないですけど、という形で、まあ、面で取っていくっていう試みです。これを基準に、例えばちょっと薄くします。上からこう書いていったらそれらしくなると思いますので、ちょっと怖いな。口元がやりすぎな感じが。頬をもっとこう膨らましたらいいのか。こんな感じでね。まあ結構機械的に撮った割には、後からこう上から被していったら、あ、ぽくなったなっていう感じになると思うんで。まあ、トレーシングペーパー使ってるのと似たようなね、状態になりますね。ベースの形取りがしっかりできたら。写し絵だったらうまく描けると思うんですよ。なので、その状況を自分で作るっていう風にしたら、比較的人物が描きやすくなると思います。まあこれをこの空間にね、また設置しようってなったら、まあめんどくさいというかややこしいと思うんですけど、まあその辺ももしやるなら、面で撮ってやったらいいと思います。ちょっと時間かかるんであんまりじっくりはあれですけど、この空間に対して、まあテーブルの面だけ先書いてやって、で、ここに、大体でいいんで、箱人間で、ポーズの体重の感じとか出すのめちゃくちゃむずいんで、あれですけど、こんな感じですよね、配置。奥は、こう、天井から奥に、点灯し的な感じの、で、ここにこの人の箱を設置します。さっきと同じですね、ここは。
はやデジタルなんで個別でこうやって書いてから後で、はめてもいいかもしれないですね。こういう感じで空間に箱設置しまして、さっきのこの人の例えばメンズの顔をいただいて、これをこのままここにですね、スチャットパカッとはめちゃえっていうね、これぐらいかなサイズ。全身描くと本当ストレスすごいと思うんで、この作戦はいいかもしれないですね。で、これも女性もここにスチャッとはめちゃえと、こんな感じか。で、後でこの箱消しちゃったらいいんじゃないかな。こんな感じで。ね、そしたらもう。書いていけるじゃないですか。繰り返して。こんな感じで書いていったら比較的簡単に全身書いていけそうですね。その他、この横顔はまさにさっきやったみたいに、これこの形は一旦覚えておいて、ちょっと全部統合します。ここの面をね、このままこういう風なおでこの冷えピタクールを貼りまして、で、この目のくぼみですね、意識してあげて、で、この辺に、まあ眼球この辺に入ってるんで、こういう感じで、で、方の上向いてる方の面と下向いてる方の面と、で、後で鼻をね、つけちゃえっていう。ちょっと笑ってるからここなっちゃうけど、で、口がこういうのと、あっちからこういうのと、アーチをちゃんと意識してあげて、アーチを意識してあげてね。横顔の形は非常に分かりやすいと思うんで、で、ここが顎の下の三角形です。耳がちょうどこの頭全体のまあ半分ぐらいに来るんだったかな。ここがね。ということは、まあここからまた同じ幅分ぐらい取ったらいいのかな。自然に見えるには。こう球体を取るとしたら。こんな感じですかね。こういう球体がここにスポッて入るっていう。ここにスポッて入るって感じです。他、この方めちゃくちゃ美人ですね。これもさっきよりも、もっと違うアングルのやつないんかいっていうね。そう、さっきよりもちょっと上向いてる感じなんで、こう、面で言うとこう、こういう感じの、こう、あっち向いてる感じの、を取ります。
風にここに貼られてるっていう。なので、まあ、おでこの面から取ると、こう、イピタクールをね、貼りまして、で、ここのへこみをね、捉えまして、で、頬の膨らみを捉えまして、頬の膨らみの上の面ですね、これ。下の面と、で、顎の面と、っていう風にしたら、イメージしやすいんじゃないかっていう。あとは眼球がここにこう埋まってますので、その眼球をこのまぶたの皮で、まあ、乗せてやると。で、後から鼻ね。こういう感じで。で、口。下からなんで、こういう感じになるかな、アーチ。はい。あとはこれをちょっと上から描いてみますと、ライティングがちょっと難しいですけども。で、頬の膨らみと。ここが広すぎるな、ここの面が。顎がこの辺までかな。はい、こんな感じです。それぞれだから面で撮るっていうのはそんな感じのイメージかなと。まあ、今日やってて思ったのはこの頬のね、膨らみも面で撮るとすごくいいんだなっていうのが思いましたね。あまり意識してこなかったことかなと。これはちょっと似てますね、この男性のアングルと。あとは何スパイダーマン何してんねんと。
こういうスパイダーマンとかから描くのもいいかもしれないですね。もう、もはや。もうもろヘルメットじゃないですか、これも、この人は。なんで、その方が、ヘルメットに対して、ヘルメットマンに対して考えていった方が、目も簡単に、省略されてますし、ここの平行線に合わせてね、頬の膨らみとかもないんで、こういう感じで。ただこの鼻の膨らみがね、ちょっとだけありますね、この辺に。微妙な膨らみの違いみたいなのはあると思うんですけど、まあそれも練習に、簡単な形からやりたいという方はスパイダーマンの映画借りてきて描くっていうのもいいかもです。とか、あとこれすごくいいのが、何食べてるのかちょっとわかんないですけど、この空間に人を配置するときにこういういろんなね、オブジェあるとすごく勉強になると思います。箱で描いたらスパイダーマンがいて、スパイダーマンの体がありまして、まあ胴体があって、で、ここにデスクがね、あります。で、ここにいろいろテーブルに載ってるんで、このテーブルに対してまた、こう、円形のお皿をこう、四角描いてから載したりとか、ここにもなんか、でっかいパンみたいなの載ってますけど、で、ここにこう、瓶みたいなの載ってるんで、描いてみたりとか、こんな感じでね、描いたりとか、あと背景もこう描いてあげたりとかしたら、すごい練習になるんじゃねっていう。あとは。そうですね。この女性の横顔を描いて終わろうかな、最後。なので、こう、まずはヘルメット描いてあげて、で、これを、ヒエピタクールの向こうにこうなってる。あっちに旋回してるわけですけど、ここにも凹みがあって、で、ここに、ね、頬の上向いてる面があって、下向いてる面があって、口自体ここ膨らんでて、で、顎。それぞれの面でね、形をこう、考えていくと。で、この凹んでるところにこう目が、眼球があるんで、まぶた乗ってますと。いう感じで。うまく描けると思います。まあ、なんせ、あんまりその、リアルに描けなくても、まあ空間感覚があればある程度描けるようになると思うんで、こう一回描いたやつを再現しやすいと思うんですね。こうパネルの面だけだって描けたらいいわけですから、こういう風に。あとはさっきやったみたいにヒエピタクールで、このへこみ意識してあげて、次、頬のここの膨らみ
意識してあげて、ここからがむずいな。顎の膨らみ、こんな感じだったかな。で、あとはこのセンターからの眼球と鼻、で、まぶた、涙袋、で、口と、こんな感じでね、再現性があるのが、箱で描くことのいいことだと思います。これ、似てますよね。資料なしで描いたけど。それとか。なので、数年前にやってた、この目の位置だけで、人の顔の方向が示せるという、お絵描き、室井さんの、早描きの、アニメ私塾の室井さんのやつから始まりまして、まあ、最終的にはリアル系だったらこれがこう、やっぱり箱で捉えれた方が便利だと思うんで、こういう風なね、こういう箱で捉えて、それからさらに今みたいな分割ができていくっていう、ことですかねと。さっき書いたようなのにないようなアングルとかも、どうだろうな。難しいな。正面が地味に一番難しかったりすると思うんですけど、こういう感じで、まあ顔のとこだけフォーカスして確認しても全部ね一緒ですけども、だから空間感覚、皆さんもちょっと一回意識してみてください。人の顔を描くのすごく楽になると思います。で、また空間感覚養うために、ね、箱を描く練習とか箱だけ描く動画の練習もまたやってみます。それでは皆さんも箱から顔を描いてみてください。次回の更新もお楽しみに。さよなら。